はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。パワープロサクセススペシャル、今回はこちらの精鋭選手ピックアップガチャですね、こちらを引いていきたいと思います。デビューキャラとして北の怪物マー君ということで、マー君自体はね30連のところで SR 以上1枚確定しているので、まあ、これは手に入るとして、まあ、他の3キャラですね、マグロ君は PSR 持っているのでちょっと解放用にねなるべく確保しておきたいというのがあるのと、アーサーはそもそも持ってないので欲しいというのと、虹谷も PSR を持っているので解放用にね、確保しておきたいというのがありますので、まあ、40連のね、バナー確定までは引いていこうと思います。で、北の怪物マーク君は俺は本当に使ったことないのでちょっと見ていきますか。投手ならっていうか、まあ投手なんですけど、怪物球威、確か両方とも確定だったと思うんですよね。怪物球威か、ミスターゼロと言ったところで、まあ、一応野手だと高速レーザー、一番槍が取れますと、まあ、そんな、キャラになってます。あとはアーサーと虹谷とマグロ君なんで、まあ、いつものキャラですね。で、マー君自体は急速なはずです。まあ、30連のところでね、SR 以上確定しているので、まあ、そこでちょっと見ていきますか。じゃあまずは、まあ、タンガチャからいきましょう。例によって、まあ、そりゃそうそうないでしょっていう感じだけど、タンガチャでね SR 来てないよね。いつ以来だろう来てないの。あ、アーサー持ってないから欲しい。では、まず10連目、ここは SR 以上が1枚確定、まあ、ガンターのおやつとかは割とどうでもいい。しかもガンダーのやつ1枚だからね。まあそしてそのガンダー系のピックアップキャラがね、なんかこうどうにもすげえいいかって言われるとそうでもないそんなような感じのキャラがねピックアップされてるんで。で、まあマーク R SR はモロイ君です。そうか、登場か、登場もね、メガネ登場を解放させるのにちょっと通常登場が欲しいところなんですよね。あと PSR ね、もう1いけばね40になるん、40じゃねえ、プラ 3? あ、だから40でいいのか、40になるんですよ。まあ、モロイ君はねちょっと強化太平楽じゃないと、使い道がないし、もう強化期間終わっちゃったんでね、やっぱねちょっと強化期間が終わっちゃって今燃え尽き症候群みたいな感じになっちゃってますね。じゃあ20連目に行きます。ここはバナーから SR 以上が出ますと。まあ、正直本当にここは誰でもいいですね。もう4キャラ誰が出てくれてもいい。お、2つ入ってる。お、ここで、マー君ゲットしましたと。アーサー、虹谷の R も入ってる。さてこれは、お、来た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 、よしよし、これでアーサーとりあえず確保したな。オッケーオッケーオッケー。いらないガンダムのやつは。まあとはね、アーサーも PSR のプラゴとかマジで強いからね。30連目、ここはまあマー君が入ってますと。だからまあ2枚入ってくれたら嬉しいよね。まあ、さっきも2枚入ってたけど1枚、まあ、これはもうマー君ですね。マー君って解放していくとどうなんだろう。よし、虹谷の PR、 これはいいな。あれ、マー君 PR 来たっけR はさちょいちょい出てるけど PR がないとそもそも解放用にならないからな。じゃあちょっと見ていきますか。テーブル自体はまあ60があって80があって、試合経験点ボーナスが 10% つきますね。で、35で筋力ボーナスと技術ボーナスか。ボーナスが2つつくのは、まあいいですね。タッグはもうそもそも高いし、試合経験点ボーナスもついてて、得意練習率アップがあって、45になると練習効果アップ 10% がつくという感じになってるので、まあ悪くはないんじゃないですか。コツ。いや、多すぎでしょ。コツはちょっと多すぎるな、逆に。勝ち運はまあそのまま直取りして、まあ闘志もどうだろうね。精神が余る感じだったら直取りしちゃっていいけど、精神むしろ足りなくなる傾向があるからね。今やっぱり角ちゃんが来てるんで、
コントロールをね101まで持ってこようとするとどうしてもやっぱり精神を消耗するんで、そこでちょっと投手直取りはきついですよね。まあ打球反応もちょっと微妙なところがあるんで、まあコツが多いのでかぶせる感じで使うんだったらいいと思いますけれども、単品でね回収しようとするとちょっと厳しいですね。で野手とかなんかあんのないよね。関東とかあるんだ。あれこれだけやっけ見るの。もう一個あないか、うん、というような、キャラになってます。得意練習は球速ですね。じゃあちょっとまたガチャの方に戻りましょう。では40連目ここもバナーから SR 以上確定してますと。今アーサーがねだいぶそのボックスの中じゃなくて何だっけ保管庫みたいなところに眠ってるんで、ちょっと引っ張り出してくる必要が。あアーサーいいね。ちなみにアーサーってどういう感じなんだっけ。あ来た PR。 これで R が何枚くらいあった。ちょっとアーサーも見ましょう。これもアーサー持ってないんでちょっと見ていくと、あそうだよね、コツはねなんかくれないんだよね。ここに球速コツ1がついて、得意練習は2種類でスタミナと変化球で2種類あるんで、デフォルトのタックボーナスは今 45% と低めなんですけれども、まあ固有がつくんでね、65% 乗って、さらに練習効果アップも20乗るんで、まあ、かなり悪くないですね。かなり悪くないですねってどういう表現だかあれだけど、でアーサーのね本当にいいところはこのコツ経験点アップで、さらにレベル50になるとコツ経験点アップがさらにつくんですよ。なので強化暁大付属、まあ、虹谷のね PSR50 もぶっ壊れの経験点をくれるんですけども、アーサーもそれと同じ感じで経験点を超くれますね。まあ、いつかはちょっと PSR50 のアーサーを使っていきたいとは思ってるんですけど、まあ暁のね強化が来た時にやっていきましょう。まあ、終わっちゃったばっかりだからね、まあ、次いつ来るかって言われたら微妙なところはありますけど、でこれで40連が終わりましたので、まあ以上のような感じになりました。まあ朝もね手に入ったし、結構良かったと思います。ただ円卓ねちょっと苦手なんだよね、やっぱりそういうところもあって円卓はそんなにはやってないんですけれども、まあせっかくね朝も手に入れまして、角田も結局はまだ投手でね動画で作ってないので、まあ円卓でねやっていこうと思います。そんなわけで、今回はこれで終了したいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。